義神鉄の如しの優勝、鎌地明盛の情けと忠臣。皆さんこんにちは。今回の歴史じっくり紀行は鎌地明盛について紹介していこうと思います。大友氏の家臣を紹介するために、何度優勝や忠義という言葉を使ったでしょうか。今回ご紹介する鎌地明盛もタイトルのように義神鉄の如しと伝えられた大友の優勝です。そして忠義心厚い大友家臣の礼に漏れず戦場に散ったのでした。鎌地明盛がいかに武人として素晴らしかったかを彼の生涯とともにお伝えしていきたいと思います。鎌地氏ってどんな一族？まず鎌地氏には2つの流れがあったようです。1つは佐賀源氏の流れを組み南北朝期に耐えた前鎌地氏、もう1つが宇都宮氏の流れを組み筑後福岡県南部に下校して土着した後鎌地氏です。今回ご紹介する鎌地明盛はこの血筋となります。鎌地氏は九州の群雄割拠の中で徐々に勢力を広げていきました。南北朝から室町期には大友氏の傘下に入ります。柳川城、福岡県柳川市を築いたのも鎌地氏時代と言われています。そして明盛の祖父鎌地春久の代には筑後における大名クラスの黒人筑後十五条の筆頭となるほどの力を持ち、その領地は18万石にも達しました。ところがあまりに強力になった鎌地氏の勢力に危機感を持った州筋の大友氏によって家を2つに分けるように命じられてしまったんですよ。これで嫡流の下鎌地氏と初流の上鎌地氏に分かれたというわけです。こういう中で永正17年1520年に鎌地明久の嫡男として明盛は生まれました。同年生まれには同じく大友氏の重臣となる臼杵明澄がいます。父を成敗されても主への忠誠は変わらず、天文12年1543年父明久が突如として主君の大友義明に成敗されてしまいます。将軍上洛の際のお供をしなかったことが理由とされていますが、どうなんでしょうか。このため24歳になっていた明盛が家督を継ぐこととなりました。父の死については微妙な感じもしますが、明盛は恨みを抱くことなくその後も大友氏に忠誠を誓います。以前に紹介したどこかの秋月為実さんとはだいぶ違いますよね。こういうところにもお家の事情とかいろんな背景が見え隠れしますね。それにしてもどうして大友氏に忠義を尽くす家臣が多いんでしょうか。こう言ってはなんですが、大友義明なんて側室の子供可愛さに嫡子をすげ替えようとして返り討ち食らって死ぬ人ですし、そして返り討ちを食らわせた嫡子宗麟は宗麟で女好きだし、だんだん暗訓化してキリスト教国を作るのだわっはっはっはとかなっちゃう人諸説ありなんですけど、何かこの辺りには大友氏に忠義を尽くさせるような神秘の力でも働いているんでしょうかね。ちなみに秋月種実についてまとめた動画もありますので、興味のある方は右上のおすすめから見られます。肥前の熊を保護する。さて何はともあれ大友氏に仕え続けることを選んだ明盛ですが、天文14年1545年とある人物を保護します。祖父と父を主に殺され国を追われた悲劇の貴公子といえば聞こえがいいですが、彼こそ後に肥前の熊と呼ばれるようになる龍造寺高信でした。逃げ出してきた高信と曽祖父の家兼は筑後川のほとりで困り果てていました。すると向こう岸から船がやってきます。降り立った人物は、私は鎌地明盛の使者でございます、主がどうぞ我が地へお越しくださいとのことですと言い、高信らを明盛のところへ丁重に連れ帰ったのでした。
明盛は高信に300石を与え、家臣に世話をさせました。それだけではなく、翌年、高森が城を取り戻しに帰る際には300の兵を護衛につけ、高森の帰還を支援したのです。ここまでした明森、まさに義心鉄のごとしですよね。また武勇の誉れ高く、和歌や歓言にも通じた情け深い人との記録もあり、彼が文武両道で義に厚く、戦国武将の理想形だったことがわかります。ただこの時助けた肥前の熊はやはり熊、恐ろしい獣だったことがわかるんですよ。大友氏を支える宿将、大友宗麟の忠実な家臣として明盛は数々の戦いに参加しています。中国地方の覇者が大内氏から毛利氏へと変わり、その毛利氏が北九州へと侵攻してくると、明盛は大友方の一員として文字城の戦いに参戦。また大友に謀反を起こした高橋明胤討伐軍にも加わりました。元亀元年1570年の今山の戦いでは、かつて助けた龍造寺高信と刃を交えることになります。この戦いは大友方が敗戦し、龍造寺の勢いが増すきっかけとなってしまいましたが、この和睦に際して明盛が使者となっています。しかしだんだんと大友氏を取り巻く情勢は変わりつつありました。昇り竜の勢いで進出してくる島津氏とはもはや衝突が避けられない状況。というのも、島津に領地を追われた伊藤義助が宗麟のもとに逃げ込み助けを求めてきたため、宗麟は、そんならわしが助けてやる、ついでにキリスト教国を作っちゃうぞ、うはははは、諸説ありと島津へ兵を差し向けることにしてしまったところだったんです。やめといた方がという声などもはや宗麟には聞こえませんでした。耳川の戦い、息子の離反、そして戦場に散る。天正6年1578年、大友軍は島津軍と激突します。これが耳川の戦いです。明盛はこの時すでに59歳、家督は嫡男の重波に譲っており、当時としては老齢に差し掛かっていました。その上病気を抱えた身でしたが、それでも息子たちと3000の兵を率いて出陣しています。しかし決戦を前にして重波が突然2000の兵を連れて帰ってしまったんですよ。もともと彼は大友から独立したかったようで、仮病を使ってまで戦場を離れたんです。仮病ってそれで帰っていいのか。それでも明盛は三男の宗康とともに戦場にとどまりました。戦況は大友軍にとってはひどいもので、島津軍の釣りのぶせ戦法によって大混乱に陥り、大敗の様相を呈していました。明盛は残った1000の兵を率いて敵の本陣へ突入しますが、形勢はすでに決していました。そして彼は息子と共に戦場に散ったのです。その壮烈な死に様は湊川の戦いでの楠木正成の最後にもたぐせられると伝わっています。この耳川での大敗によって、大友方は多くの武将を失い、衰退へと向かっていくことになったのです。肥前の熊、恩を仇で返す。明盛亡き後の蒲町氏についてもご紹介しておきましょう。耳川の戦場を離脱して領地に帰ってしまった嫡男重波は、大友からも離脱して龍造寺高信に従うようになります。この頃高信の娘を正室に迎えています。しかしやがて重波は高信とも対立するようになり、今度は島津へと接近し始めました。それを見ていた高信、こいつ絶対生かしておかんと重波を消すことにしたんです。一応は婿ですから、高信はなかなか婿殿に会えないからぜひうちにおいでなさいとめちゃしつこく誘います。断っても断っても高信の誘いは続き、しまいには重波の母や家臣を説得し、完全に外堀を埋めた状態にして重波が断れない状況を作り出したのでした。そして重波は高信のもとに向かい、家臣ら200名もろとも殺されてしまったのです。
恩を仇で返した龍造寺高信。その後彼は柳川に攻め込みますが、重波の正室となっていた実の娘は父の所業に憤り、城に籠城して抵抗し自害を選びました。あの時秋森が高信を助けていなければこんなことにはと思いますが、やはりそれでも情けをかけた秋森のかっこよさが際立ちます。まとめ1、鎌地氏は筑後15条の筆頭で大名クラスの力を持っていた。2、父を主君に成敗されたが恨みを持つことなく仕えた。3、国を追われた龍造寺高信を保護した。4、大友氏の縮小として数々の戦に参加した。5、耳川の戦いで討ち死にを遂げた。6、龍造寺高信によって息子が討たれ恩を仇で返される形となった。義心の厚さで有名な秋森ですから、息子重波が龍造寺高信に討たれても、お前が大友氏を裏切ったからこうなったのだと怒ってそうな気がします。最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。今回の動画はいかがでしたでしょうか。こちらの軍配の上のボタンからチャンネル登録できますので、登録していただけると嬉しいです。あとこちらの動画もよかったら見てみてください。どうぞよろしくお願いいたします。